嫁が妊娠してるのにのんきに遊んですぐ帰ってきなさい。病院へ向かえ。はい。レイ、大丈夫だ。全然痛くないよ。寝て起きたら終わってる。このお荷物がいなくなればまた俺を養ってくれる。シュウさん、リラックスして。手術を始めます。病院からの連絡です。シュウレイさんの彼氏が子供に異常があると報告書を偽造し、中絶させようとしています。あのバカ。もっと早く。3分以内に到着しよう。1秒でも遅れたら全員10キロ走だ。はい。